どうもこんばんは。波の音、波の声の制作ミーティング放送のカタログ、今回は11回目になりますと、はい。今回久しぶりに2人で、まあ、そもそもこれ僕らが7月ぐらいに始めたんですけど、まあ、初め本当波の音という映画を、撮っている時に出てくる問題を、まあ、ここでそのまま相談し合おうという、うん、相談をそのまま、まあ、ユーストで流そうというのことから始まったので、自己紹介、あ、そうですね、忘れてました。波の声、波の音を監督します、酒井と言います。よろしくお願いします。はい、共同監督の浜口です。よろしくお願いします。そうですね、まあ、2人でずっとやっていたんだけれども、そうですね、で今またその波の声という作品に取り掛かって、今ちょうど撮影が佳境に入ってきている段階 で、ね、ちょっともう一回、初心に帰ってそうだね、やってみようかなという、まあ今なら2人で話すこともなんかいろいろ、そうですね、結構 ね、まあ一度まあまたいろいろ極まってしまうかもしれないですけど、そうだね、まあでも結構どうするのってことが結構出てきたので、そうですね、これをちょっとまあ皆さんの前で一回ちょっと話そうかなというはいことで、まあ現状報告的に、現状報告ですね、今波の声という映画を撮っています。それは波の音との、を受けて、またまだその被災者、津波被害に遭われた方の、インタビューを取っていると、はい、でちょっとここからまた派生したもので、今ですね、民話の記録というのをやっているというのをですね、はい、あと1月ぐらいにちょっと申し上げたんですけど、はい、民話の記録、はい、でこれを今ですね、別の映画として今撮ろうとしていて、はい、こちらのタイトルが、まあ、仮にで、仮ですが、まあ、歌う人と、はい、というタイトルで今やっていると、はい、まあ、そうですね、大きく分けてその音と、波の音、声、歌という形で今、プロジェクトとして進めていると。そうですね、まあ、どちらも最終的にはまあ仙台メディアテイク、僕たちが今放送させてもらっている仙台メディアテイクの、まあ、ライブラリーに、収められる予定のものから、で僕たちはそこからある、まあ、その入り口となるような、まあ、一本の映画を作ろうとしているという状況ですね。そう、まあ、なんかその、3月11日を忘れないためセンターには僕ら以外 の、 その記録もいっぱい入っていると、はい、なので、まあ、その映画という形でなんか別の公開機会を持つことで、まあ、こういうものの、まあ、入り口にもならないかということと、はい、あと、まあ、民話の方もね、その宮城民話の会の方たちの記録がそもそもあって、はい、でそういったものの入り口にもなれないかというのも、まあ、一つのあれなんですけど、まあ、なぜこれを民話ってね、ちょっと関係ないですか、震災と関係ないと、まあ、普通に直感的に皆さん思うと思うんですけど、なぜこれをプロジェクトの一個に加えたのかというところも、まあ、まあ、あり、ただなんか僕らの中では非常に、もう結構当初7月からやってたんですね、7月からずっとやってる大事な活動の一つとしてずっとやってきたと、まあご縁があって、もう説明ってこれしたっけ、一応そのあれだよね、8月にこの宮城民話の会の方たちが、あの民話の学校っていう、まあ、ずっと、まあ、2年に1回ぐらいのペースでやっている、まあ、本当に日本全国からまあ民話を、まあ、語りたい聞きたいっていう人たちが集まるような民話の学校っていうイベントが、まあ、2年、各年でやってるんですけど、まあ、2011年は、まあ、その震災っていうことがあって、しかもその宮城っていう被災地でやるっていうことで、まあ、津波の被害者の人たちが、まあ、自分の言葉で、まあ、本来語り手でもあるような人たちが、語るというところに僕たちは、まあ、同席してもらった、まあ、記録として参加したってことで、記録担当として参加したという流れで、あそこではいつもなんか民話をその語り手さんたちが話すっていう、場所で、その語り手さん、実際にその津波被害に遭った語り手さんがその津波の被害の体験を語るという、まあ、結構特殊な回だった、そうだね、民話ではなくて、まあ、でももしかしたら民話の始まりでもあるかもしれないような、そうですね、まあ、そういうものを、まあ、これ結構大きな会で、何人ぐらい200人ぐらい、来てましたね、200人ぐらい来てて、でその人たちの前で壇上でその実際にその、まあ、いわゆる被災者ですよね、がその体験をこう語るっていうのは、なかなかあの時期ではなかなか、8月ぐらいでしたね、
で、まあそこ、まあ、最初は僕たちは単なる本当にその、うん、まあ、僕たちのそもそもの、まあ、その被害者、被災者に対するまあインタビューっていうのとまあ重なる部分があったので、うん、まあ、そこでまあ記録を頼まれて、うん、まあ、受け負う形でスタートしたんですけれども、うん、まあ、そのうちまあ僕たちの方で非常な興味を持って、うん、そうね、なんかその民話、その波の音っていうものをこういう形で撮ろうというとか、うん、もしくはまあこういう形で何かができるかもしれないっていうのもその民話というものにあってからっていう、ね、うん、そうですね、まあ、確信をある種得るというか、うんうん、そういう気がします。そうですね、まあ、で、まあ、3月4月具体的にどういうことをしたかというと、そうですね、まあ、実際は今ですね、はい、民話を半分と、はい、何個撮りましたっけ、民話2つか。そうですね、民話の撮影が、まあ、2人分といいますか。そうですね、これはなんか伝承の語り手さんという、うん、その実際にその地域の民話を語り継いでる人たち、うん、方の、まあ、結構高齢な方 の、はい、その民話の語りを撮影するという、いう方法なんですけど、はい、まあ、でもここでもやっぱり僕らがずっとやってきた方法で撮りたいということにして、うん、そうですね、まあ、その波の音とかでも使っている、うん、まあ、要するに見た人には分かる、うん、そうですね、まあ、あの語り手うん、が言ってそれを撮るんですけど、それと同時にそれを聞いてる、うん、聞き手というのを、はい、まあ、ある一人の方に限定して撮るという、うん、はい、まあ、その方というのはもう、まあ、お名前出していいと思うんですが、まあ、宮城民話の会の、まあ、小野和子さんという、まあ、ずっと宮城民話の会の、まあ、起こした人であって、まあ、その人がずっとその宮城の語り手に対して、まあ、聞いてきた、まあ、その関係の、うん、まあ、ある結実として、うん、まあ、今回の撮影があるんですけど、そうね、なぜここに、まあ、置こうと思ったっていうのも、そのやっぱりその語るっていう、うん、その場所に聞き手を撮ろうと思ったのも、うん、語るっていう条件の中にやっぱりこの聞き手によって全然違うものが出てきてしまったりとか、ね、うんうんうん、っていうことでやっぱ聞き手っていうものを、うん、まあ、ある種同時に捉えるっていうことが、うん、まあ、必要なんじゃないかと、うん、そうですね、うん、まあ、民話語りっていうのが本当に語り手だけで成立しているっていうことでは全然ないんだと、うんうん、聞き手がいて初めてこれが、うん、その語り足りえると民話足りえるっていうことが、まあ、なんとなく分かってきたと、うんうん、で、まあ、これがある種僕らがね、そのやってきた、うん、そのインタビューの中で、うん、その対話として撮ったりだとか、うん、まあ、時には僕らが出てみたりとかっていうことと、うん、まあ、結構結びつく、ところがあった、うん、まあ、自分たちのまあインタビューってやり方にまあすごくまあ聞くっていうこと、まあ単に語るっていうことだけじゃなくて、まあ聞き手っていうものが重要なんだっていう確信をまあこの小野先生から与えてもらったというか、でかなりとりわけこの聞くっていうことになんかすごく僕らはすごく今注目して、これをどうしたらいいんだろうかとか、そうだね、うん、これが取りも、まあ、今まで、まあ、視点として、まあ、そんなね全部勉強してるわけじゃないから、うん、何か駆け落ちているところがどうしてもバランスとして悪い部分があるんじゃないかという思いがあって、うん、まあ、この聞くということを中心にしてやっていると。そうですね、まあ、でも思えば結構不思議なカットではあったですよね、その波の、うん、音の中でもなんかこう喋、うん、らずに うなずいてる、うん、カットがなんか映るけど、うん、誰もそこに疑問を持たないというか、うんうん、っていうか、まあ、その喋ってない、うん、その聞いてる人だけの画面が結構長い間映ったりとかね、うんうんうん、でただその時に、うん、なんか一瞬その顔を喋ってる人の顔を想像できたりとか、うんうん、そういうことがまあ、うん、うん、まあ、聞き手を見ていたらその語り手の顔まで想像できるような瞬間があると、その聞き手の顔に対して語り手の声がかぶっているような、そうそうそう、まあ、画面においてそう、これが時になんかやっぱその、うん、ね、映画をやってきて、うん、なんか撮らなきゃいけないっていう、映っているものしか撮れないみたいな、うん、なんかややこしい感じあの、まあ、物しか撮れないってことだよね、うん、なんかまあこの世に存在して、うん、まあ、まあ目に見えるものしか撮れないってことか、うん、そうだね、カメラに映ってるものしか、うん、その映画館では映らないし、うんうん、基本的にはそれ以外のものを撮ったことにはならないんじゃないかっていうね、うんうんうん、いうふうなことだったものが、うん、ここにはやっぱりその、うん、映ってないものも映ってたっていう、うん、まあ、気がするわけですよね、うん、そうですね、
ということだったと、うん、いう、うん、まあことを感じる、うん、っていうことが、まあ、共通項として あるわけなんだけど、うん、波の声の方は3、4月どうしてましたっけ。波の声は、これも二方、そうですね、二方、まあ、その全体で今撮らせていただいているのは、まあ、4組か、そのうち今3、4月に撮った人たちは、まあ、2組、ああそうですね、まあでも本当にこれ、まあハードル上げますけど、でも本当にあのこのまあ4件の撮影させていただいて、まあでも本当にまあいいものがまあ撮れたなというまあ印象があります。なんか一個一個が本当に素晴らしかったなと、まあ、その具体的に言うとその波の声ベータという形でその仙台メディアテイクのイベントであの星空の道、3月11日にその僕らは流したんですけど、それがその新地町のご夫婦とその気仙沼 その兄弟というと、さらに僕らが撮ったのがあれですね、あの新地町の役場、新地町役場 その働いている、まあ、僕ら同年代の30歳ぐらいの方 と、その、まあ、元上司、元上司、まあ、役場の課長さん、元課長さん、元課長さんですね、でその方はその3月11日、まあ、その2011年の3月いっぱいで退職される、うん、予定だったんですけど、その3月11日にこの東日本大震災が起きて、うんうん、まあ、この状況だからといって2ヶ月間その退職が伸びたと、いろいろそれで今、まあ、このお話聞いた時はもうすでに退職されていて、でまあお二人でまあ同じような方法で語ってもらったと、だからまあ今までと少し違うところというのは、まあその気仙沼の消防団の方に語っていただいたとか、まあ僕たちが聞き手になったとかそういうパターンはあるけど、まあいわゆるまあ親類縁者ではないというか、まあ血縁ではない、そうだね、まあ他人ですよね、そうほぼ他人だけど、しかもなんかまあごく一般的なイメージでは上司と部下ってそんな仲良くないでしょみたいな、どうなのかしらっていう、まあいうとこだったんです。この2人の間に、でも、まあ、親子というのとも違うけど、まあ、実際その、ね、この部下の方、の同級生がこの、上司の方の息子さんだったりして、まあ、実際ちょっと親子関係に近いような年齢差なんだけど、なんか単にそうでもない本当に特殊な親しみというか、そうだね、なんかその敬語で話してるけど何かすごく親密なような、感じだったり、まあ、信頼関係みたいなものがやっぱりあって、でやっぱこの、ま、役場とかね、そのどうしてもこう被災地に入るとこの被災者の方という感じがするんですけど、やっぱりその実際役場の方って顔が見えないじゃないですか、その、まあ、なんていうんですか、そのお役所の人みたいな感じとかね、その、まあそのまあ、ある機能みたいな感じにどうしてもなっちゃうというか、そうそうそう、でこういう方たちの顔が取れたっていうのはまあ一つ、良かったなという、そう、あとまあその、まあ、都市計画を担当する部署なんだよね、だから、ある種まあこれから復興をどうしていくかっていうこと、まあ、それがまあさ、ね、すごく、ね、なんか公の話だからすごくでっかい話になっちゃうのかなって思ったんだけど、なんかそういうことでもなかったというか、そうだね、なんか非常に個人的な、まあ、個人的なっていうか、何かすごく個人的なことと公なことがなんか本当に矛盾なく、この人の中でそれが一つになってるんだなと、でそれがなんか受け渡されているんじゃないかっていう感じが、そうですね、あるお二人でしたね、で、まあ、ちょうど昨日撮影したのか、が終わったのはその、まあ、これも新地町、福島県新地町の、2人の女性なんですけど、まあ、これも同級生ですよ ね、同級生2人が、まあ、1人はその震災の時に、あの新地町にいて、あの実際に家も流されてしまった方ですね、避難行動も結構大変だった方と、その一方もう一人はあの東京にいた方ですね、まあ、東京にお住まいの方、まあ、新地町出身なんだけど、まあ、東京にその震災当時もいた、でやっぱりこの人、まあ、僕らの方に引き付けてしまうのもちょっとなんなんですけど、やっぱ東京にいる辛さみたいなものも、まあ、一つ、ここで出てきてくれたのがなんかすごく良かったなと、そうですね、ちょっと今までと違う実際に体験できなかった人の辛さみたいなこと、まあもちろんその、ね、帰宅困難とかあったんだけど、そんなことやっぱ言えないみたいな、なんかその語れないって思ってる人たちとがちょっと語ってもらえたかもなという、
ていうのはなんですけどね、うん、まあ、結局でもまあ毎回言いますけど、うん、全部は取れないというね、あの、うんうん、全ての人を取れないから、うん、やっぱりこの波の声とかが向かっていく方向っていうのはどうしてもこう、うん、個人の固有のものだったり、うん、その人の、うんうん、そうだね、その全体を描くっていうよりは、うん、より個人的なことに向かっていると、うん、そうですね、いう中で、うん、ちょっと問題が1個あるなということがまあ1個出てきたっていうことです、ね、そうですね、まあ、本当にこれどうしていいかわからないという、うん、まあ、まだどう するのがいいのかちょっと検討がつかないなと思っていることが、うんうん、まあ、いいものがたくさん取れたわけじゃないですか、うん、そうだね、まあ、ものすごく簡単に言うとこれをどうつないでいったらいいのかっていうか、うんうん、そのね、映画にするときにどうしたらいいかって、うん、そう、まあ、波の音を、まあ、このユーストご覧になってくださってるような方の中にはやっぱり波の音をご覧になっていただいた方もたくさんいるんじゃないかなと思うんですが、あ、映像が出ないと、でもまあその波の音の時はそのまあ6組の方に出ていただいて、まあその間々まあ車で移動する僕たちみたいなものをまあ埋めていったわけなんですよね。で、まあ、それがある編集の何て言うんだろう、まあ、ある一つの流れっていうものを作ってくれ、作るためのものだったんだけれど、そうそう、なんかつなぎのようにちゃんと機能 してたはず、してたようなだけね、まあ、そこで撮っていたものっていうのはまあ車窓から見えるまあ風景、うんうんうん、風景を撮って、で、あの、まあ、当時、うん、もうね、当時と言っていいと思うんだけど、うん、その10月とかその波の音を最初に見せた時にはやっぱりその津波の風景をまあ映してないっていうことをまあよく言われて、うん、まあ、うん、あの、なんでその津波の被害に遭った人たちのドキュメンタリーなのに、うん、まあ、津波の映像を使ってないっていうのはまあまだあるにしても、うん、そのまあ、いわゆる瓦礫の風景とか、うん、まあ、そういうものをどうして映さないんだっていうことをよく言われた。そうで、うん、でそれはそれでまあね、あの、必要なことだと思ったからその風景を撮らなかったんだけれども、うんうん、ある種今回のその波の声とか、うん、まあ、あと歌う人っていうその民話のやつに関しても、うん、なんかその風景を撮らなくちゃいけないんじゃないかっていう、うん、まあ、思いに駆られているというか、そう、なんで撮りたいと思ったかっていうと、うん、まあ、まあ、多分ほぼ同時期に思って、うん、今回ちょっと撮らなきゃいけないかもねと、うんうんうん、まあ、ほぼ同時期に思ったんですけど、うん、それはまあなんか一番初めにこの波の声の撮影をした時に、うん、そのすごくパーソナルだけど、うん、なんかすごくなんか震災と関係ないけどパーソナルで何か、うん、素晴らしいものが撮れた気がしたと、うん、まあ、なんか震災と直接関係はないけど、ああ、ね、ね、まあ、なんか今の話、うんうん、要するにまあ今の話になる、震災から遠く離れてしまった、うん、遠く離れたと言っていいのかまだ分かんないけど、まあ、時間が経ったと、うん、中でどうしても震災当時のことよりも今の暮らしみたいなことがすごく出てきた、うんうん、そうすると、うん、なんか波の音ではその、うん、ある種こういうものがないことで、うん、そのうん、よりそこが豊かになってた部分ってあるじゃないですか、その、うん、っていうのはそのその津波の映像とか、うん、その瓦礫の映像みたいなものは結構その、うん、テレビとかその、うん、ネットで流れていたので、うん、こういうものを、まあ、すでにそのみんなの頭の中にあるんだと、うん、でそれをまあ語りだとか、うん、そのないことでそういうものが逆にその結びついていくっていうことが、うん、まあ、映画を見る道具として使って、うん、まあ、道具って、ね、そうですね、映画を見る要素として使ってもらえるんじゃないかと、まあ、機能してたはずなんですけど、うん、ただその個人的なものっていうものに振った時に、うん、こういうものが、うん、とは離れてくるじゃないですか、どうしても、うん、で、まあ、離れることが、うん、もう意味があることだと思うんですけど、うん、そういった時にこういう風景というものを何かちょっと別の形で補わなきゃいけないんじゃないかっていう、ね、うんうん、そうだね、もちろんそれはもう津波の風景でもないし、瓦礫の風景でもないんだけれども、うん、何か違う、うんうん、そのね、車窓の風景とかではないような、うんうん、まあ、風景、そうだね、そのちゃんと固有の、うん、その人のいる場所って言ったらいいんだけど、うん、
その場の地点をちゃんと示さなきゃいけないかもしれないという、うんうん、まあね、聞いてる人は、まあ、じゃあ取れよ、うん、取れよってもそれで、じゃあ取れよって話だ、取れいいじゃんって話になると思うんですけど、取ってあの何に使えばいいでしょうみたいな話になるんだけれども、ただこれが非常に難しい問題だと思うんですけど、うんうん、まあこれ、まあ、風景というものが実際に取れるかっていうことなんですよね、うんうん、まあ志賀さんの時もと話しましたが、風景って取れるんですかと。そうですね、例えば、うん、ねえ、海岸線歩いたよみたいな時に海岸線をその実際の場所に行って撮ったら、うん、それが風景になってくれるかというと、うんうん、これちょっと難しい問題だなと、ね、うん、これちょっとその、まあ、その波の音の時使わなかった理由っていうことをもう少し明確に言うと、うん、やっぱりその、うん、あの、まあ、津波の映像を使わないっていうのはもう撮れないからっていうことがあったと思うんですけど、うんうん、そのまあ、瓦礫なんかはもちろん取れたし、うんうん、それを使うこともできたんだけど、うんうん、使わないっていう決断を下すのは、うん、結局この瓦礫を取ったとしても、まあ、何にもなんないんじゃないかっていう気持ちってちょっとあったじゃないですか。そうだね、なんかあのやっぱ瓦礫を取れないっていう、うん、そもそもの、うん、まあ、僕らの、うんうん、まあ、動機があったじゃないですか、うん、その語りっていうものに入った時に、うんうんうん、なんで取れないんだろうっていうね、うん、それはね、まあ、僕個人の経験でやっぱりその車でさ、うん、まあ、仙台市内ってあんまりもう、うん、僕が着いたのは仙台市内 で、うん、でまあ、被害を受けたのは海岸部、うん、まあ、仙台市でも海岸部あるわけだけど、うん、そのまあ、沿岸部に行くと、うん、まあ、やっぱりあるずっと行っていくとある時点で全然違ってきて、うん、で被害の様子っていうのが、まあ、急にあらわになって、うん、であらわになったかと思ったらもうその一面被害、うん、被災地っていう状況なわけだよね、うん、この感覚っていうのは、まあ、どうしたって、うん、まあ、その映したりその例えば車載カメラでガーってその横移動で撮ったり、うん、でその広さとか大きさを表現することは、まあ、360度パンをしたりとかね、うん、一応できるのかもしれないんだけど、うん、なんか違うんだと。そうだね、なんかあのやっぱその、うん、このあそこの場所に僕もな後から行って、うん、まあ、7月くらいですね、うん、行った時に、うん、まあ、うん、ある程度片付いてきてとは言ったものの、うん、まあ、なんか感じるものはあるじゃないですか、うん、まあ、単純にその風景その、うん、まあ、風景ってまあ言葉使っちゃいますけど、うん、として何かこの感じていることを、うん、まあ、カメラにはきっと映らないというね、うんうん、そのっていうのはまあ僕がその場にいる僕の気持ちとか、うん、その、うん、そこに至るまでのなんか過程みたいなものと、うんうんうん、完全に無関係にしてしまうと、うんうん、うん、なんかちょっとここに今、うんうん、この場にいて感じてることとはまた違ってしまうっていう、うんうん、そうですね、うん、で、まあ、もっと踏み込んで言うと、うん、おそらくまあ本当はここに何かがあったんだとかね、うん、ここにある歴史があったとか、うん、ある人たちが住んでいたとか、うん、まあ、という当然そういう歴史の、うん、まあ、今その当時の帰結としてまあ瓦礫っていうものが、うん、あの時は広がっていたんだけど そのことも映んないと、うんうん、まあ、そうなんだよね、結果何も映んないと、うん、そういうことをやっぱ思ってしまったこの、でじゃあまあでもその景色自体は撮れるわけだから、まあ、それを、うん、まあ、風景とちょっと分けるために、まあ、実景と、まあ、普段我々が、ね、あの劇映画なんかではちょっと景色撮ってくるっていう時に実景撮ってくるって言いますよね、そうですね、うん、ちょっと実景撮ってきてと、うん、でそれはそのシーンとシーンの間のつなぎとかで使うわけなんですけど、うん、まあ、そういう、まあ、実景とは違う、うん、そうだね、まあ、決してそのキャメラには映ってくれない風景みたいなもの、うんうん、でもまあ、これを撮らなきゃいけないと、うん、これを撮らないとその波の声とか歌う人っていうのが、うん、まあ、一つの、うん、なんだろうな、まあ、もちろん映像集にはなるわけですよ、うんうん、まあ、ただそれが何か、まあ、映画として、うんうん、ちゃんと語ってくれるかというと、そうですね、なんかそう言ってしまって、いいですか、もう映画になんないんじゃないかってこれで撮れなかったらどうしようっても、もうあるんですけど、まあ、でも実際これをちょっと撮らないと、うん、なかなかこう構成できないなという、うん、今迷ってるなというところですね。そうですね、うん、風景を撮らないと映画にならないが、しかしそれはキャメラには映らないと、そうね、さあなんだこれという話ですけど、まあね、多少映画に詳しい人にとっても当たり前といえば当たり前の、まあ、事態なんですよね、まあ、これキャメラには映らないものがあると、そうそう、うん、それをまあ
もちろんね何かな、うん、ナレーションで埋めてみたりとか、うんうんうん、まあテレビだったらいろいろなある種、まあ、情報を与えていくことによって、ね、まあいろいろ説明をするんですよ。あとなんかあるシーンとシーンの間にこの絵が入って、この風景が入って、まあ風景では実験が入っていたら、うんうん、ああここはこういう風景なんだなとか、うんうん、例えば部屋に入る前にその建物の外観が映っていたら、うん、あこの建物に入ったんだなっていう、うん、説明のために使われるようなものは結構あるんですけど、うんまあ、この風景それ自体が語る、まあうん、何を語るかっていうとおそらくは、うん、そこに何かがあって、うんまあ、そこに暮らしていた人たちがいて、うん、で、まあまあ、そこに確かに何かがあったっていうこと、うんうんまあ、それがどうすれば映るのかと、うんまあ、そうだね、これ映るのかっていうのはまあ非常に言い方としてもパラドックスな感じなんですけど、うんまあそうですね、うんまあ、その映画館でそのことはまあ感じ取れるのかというか、観客はそれを見て取ることができるのかっていう、うんうん、そうだね、うん、ただなんかやっぱり今回そのこっち来て撮ってるうちにそのなんていうのこの映ってない部分もなんか意外と映ってることもあるんだよなっていう、うん、ことですよね。そのこの場合映ってない部分というのはまあちょっとさっきちらっと出たけど、うん、聞いてる顔なのに何かを語ってるように見えるとかね、まあ、なんていうのその語ってる話を聞いてるっていうのは、うん、その語り手の、うん、想像させるだけじゃなくですね、うん、なんかその喋、うん、ってないのになんかこの人が何かを言っているように見えるみたいな気持ちみたいなのがね、うん、その映ったりするじゃないですか、うん、なんか、まあちょっと不用意なことを言うと気持ちみたいなものが映っているっていう、そうそうそう、なんか映ってる気がするっていうね、うんうん、その見てると、うん、でそれは、うん、まあね最初は波の音を、うんまあ、見せる前まではとても不安なことであった、うん、本当に映ってるのかしら、まあ必ずしもやっぱりそれは映ってないわけではないというか、でまあ、さっきその、ね、ちょっとその打ち合わせをしてた時に酒井が面白いことを言っていたのは、うんうん、なんかこのでもその感じちょっと分かるんですけど、インタビューをずっとしてて僕たちはまあその対話を してもらうわけですよね、うん、対話してもらって、うん、僕たちはずっと聞いてるだけなんだけど、うんうん、そのなんか話を聞いてて、まあ、顔も見てるんだけど、うん、今言ったことじゃないことを、うん、が本当は言われようとしているっていうことがまあ分かるということを確かまあ言ったと思う。そうだね、その語らないことが語られてる気がするっていう、うんまあうん、ややこしい言い方をしたんですけど、うん、なんかすごく語らないここですごく語られてることがどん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 出てくるんですけど、うん、むしろその語られてないことっていうものに、うん、なんかこの思いが至るみたいな時が結構あるんですね。ね、それってね、まあ、もう本当にちょっと主観であって、うんそのね、いや分かってるよってこっちが言っても、うん、いや違うよってもしかしたら向こうは言うかもしれないけど、でもまあ僕もそう思うんですよね。そうですね、なんかそこの雰囲気が雰囲気なのか分かんないですけど、うん、そこになんか一瞬風景のようなものを感じる時があるんだよね、うん、なんか、うんうんうん、そのまあ、うん、ちょっと言うと映ってないものと映ってるものがまあ同時に映ってるみたいなことですよ、ねうん、なんかその映像自体には映ってない部分をなんか手に入れる瞬間がちょっとそんなに多くないけどね、うんうん、ある時がある、うん、そうだね、うんうん、だからつまりこの風景っていうもの自体も、うんそのまあ、フレームにどうしても切り取られて映画でカメラで撮る以上切り取られてしまうんですけど、うんそのうん、切り取られフレームの外も映ってる、うん、ってように、うんそうだね、感じるものがちゃんと撮れないかなと、うんまあ、フレームがあって、うんまあ木があるんでしょうかまあそうね、あの木を一本取ったら何か、うん、その場所みたいなものもちゃんとそこに映ってるように感じられたら、うんうん、そうね、まあそのフレームの外って言いましたけど、まあその言えて妙なのはなんかまあ風が吹いて、うん、木が揺れたら、うんまあ、ここには外があるんだっていう、そうだね、あ、まあ、風景のね、うん、風の景色ということですね、うん、なんかまあ当たり前のことを言ってんなお前らみたいなことを思うかもしれないですけど、これは結構本当に悩ましいというか、そうだね、そうこれ実際撮れないものを撮ろうとするっていうことに結局結果になるということが、うんうん、まあ
だけどまあ実際に映ることがあるんだっていう、ことは分かっていると。そしてまあ実際に撮らなくてはいけないもの、まあ今我々がここにいる理由っていうのはそもそもそういうものを撮るためにいるんだっていう気がするわけですよね。でやっぱりこの波の声で、でさらに歌う人では、その震災の話すら出てこないわけですよね。その民話の記録だからね。民話の記録だからね。でさらにすごい昔の話だしっていうことなんですけど、ただまあ、やっぱりこの背景には、ね、震災があるしっていうことが、まあその、まあ単純にあの語り手の方がね被災されていたりとか、まあ、家屋が全壊してしまったりとか、そういうこともあるし、まあ一方で、まあずっとあの、まあ、民話っていうのは、まあ交渉なわけで、まあ口伝えによって、伝わってきているもの、まあ、ずっと過去から、まあ口伝えによって受け渡されてきたものの中にやっぱり、その当然のように災害とか、まあ、災害に類するような、ものすごく過酷な、まあ、過酷なね、その貧しい生活みたいなものもあったりとか、いうことが、まあ、なんか全部この中に入ってるわけなんですよね。でそれはなんかすごくなんかもう、あのまあ、くだらない話もあるし、なんかものすごいポンってなんか、なんか突拍子もない話みたいなのも結構あるんですけど、それの中に、まあ、なぜかそこにこれがこういう形で残ってきた理由みたいなのもちゃんと入ってるんですよね。で例えばこれを文章に起こしたりとかね、接すると、まあなんか途端に意味を失ったりとか、それ、だけでは、まあ、見えなくなってしまうというか、見えなくなってしまうことがね、まあ、単にお話の形だけを記録したのだと絶対にまあ伝わらないような部分とか、その話がなんでこの話であるのかっていうことが失われてしまったりして、でその小野和子先生っていう、まあ我々があの撮らせていただいている聞き手として撮らせてもらっている、まあその人はまあ後語りっていうことをずっとやっていて、その民話に対してまあ解説ですよね、ある種の解説なんだけれども、なぜこの民話がこの民話でなくてはならないのかっていうことを、まあ、ずっと、あの追ってきたし、まあ、表現されてきたような人、そうですね、でやっぱりその語り手っていう人の、その人の語りだったりとか、その人のもともとしてた暮らしみたいなものを、そのちゃんと伝えないと、その語り継げないと、そうですね、まあ、民話というものがあって、その中に、まあ、要するにその、まあ、瓦礫とか更地の話と一緒、まあ、一緒だと思うんですけど、やっぱりそこに歴史があって、まあ、人々がいて、で、まあ、ものすごく膨大なこれがこれである、まあ、理由、そうだね、なんかちゃんとその、語り継ぐっていうかね、その、口伝えというか、そういうもので、その伝わるものというかね、これ、まあ、これ逆に言うとこれでしか伝えられないものみたいなのも、まあ、確かにあるというね、まあ、その一対一で私からあなたにという形でしか伝えられないことというのは、その文字とかね、音とか映像だけではどうしても伝えられないものが、まあ、実際にあるんだという、そうですね、そう、でこれがまた映んでんだわっていう、そうそう、これが、まあ、そもそも映んないものであるということなんですけど、これをどうやったら映ったように、まあ、その映らないことで映ってることを表現できる、あのそのものを表現できるかっていうことを今、民話の中でも抱えていると、そうですね、まあ、これがまあ今もう長々と話して我々の抱えている問題 で、 そうですね、まあ、頭を抱えて、まあ、風景をどうやって撮ったらいいんだろうと、その語り以外のものを、で何を撮ったらいいんだろうなっていうことですよね、まあ、実際 の、 その波の音で見ていただいたような、まあ、見ていただいてない方もいますけど、インタビューとかね、その語り、その方 の、 その語り、何かですね、その、話している姿みたいなことはすごくいいものが撮れているんですけど、でも それだけでは、ね、きっと、まあ、僕たちの取材の方法として、まあ、3回とか4回とかお会いして、まあ、最終的にインタビューさせていただくと、でその時に、まあ、明らかに、まあ、その感じられるある空間みたいなものがあるんだけれども、その
それってでも、まあ、僕たちがそうやって3回4回取材をしたからっていうところがすごくあって、うん、そうだね、それが、まあ、我々もその空間の構成員として、うん、まあ、いるんだけれども、うん、そのどうやったらその我々がそこに至るまでに、うん、あの、うん、受け取って、うん、まあ、それがあるからその空間っていうものが生まれるし感じられるんだけど、うん、それをどうやって映画に与え返す、うん、そうだね、うん、それを入れないとなんかすごく何か間違った形で伝わってしまうかもねと、うんうんうん、なんかその波の声ベータで流した時に、うん、まあ、ほぼそういう形でやったんですけど、なんかすごく、まあ、うん、まあ、同時に何か課題がすごく見えたなという感じがしたんですよね。そうだね、語ってる以外のこと、そう、ね、まあ、もちろんその、ね、うん、人間として当然感じるような、うん、まあ、ある種のなんか、うん、まあ、感情とかさ、うん、まあ、この人こう言ってるけどちょっ と困ってるなとか、うん、そういうくらいのことは当然わかるんだけれども、うん、そのまあ、語らないもの、その人の 内側にある語らないものを、内側と言っていいのかわかんないけど、うん、語らないものをどう語らせるかっていう、うん、そうですね、うん、そのために映画として必要な要素というのは一体どういうものなんだろうかなっていうことを、うんうん、ね、そうですね、で、まあ、僕らが今、うん、撮らなきゃいけないってものが、まあ、風景という、まあ、うん、要するにこれは映らないものという意味での風景ということなんですけど、うんうん、まあ、なんかいくつか、うん、今感じてる、まあ、ヒントみたいなこと、うん、あ、そうだね、なんかすごく、うん、今回その4月に撮ってる間に結構、うんうん、そうそう、いろんなヒントが出てきたなと、まあ、ね、撮れない撮れないって言ってるわけではなくて、どっちかといえば何か、まあ、光明が見えたなと思ったのがこの3、うん、4がそうだね、だった、うん、気がします。なんか、その時のことなんか覚えてるのか、なんか、まあ、僕が一番、うん、まあ、印象的だったのは、うん、その民話の撮影の時ですね、うんうん、おそらくこれはご覧いただくことにができると思うんだけれども、うん、その、まあ、小野先生がその、まあ、うん、もう名前出していいと思うんですけど、佐々木剛さんという、まあ、うん、語り手の方、もう70半ばの、もともとはその遠野の近くの宮森っていう岩手県のところに住まれていて、まあ、15歳ぐらいで、うん、宮城県の方に越してきた方の、まあ、語りをずっと記録してたんですけれども、その時、まあ、その剛さんという方は、まあ、おばあさんから、うん、ずっと寝る前の、うん、語り聞かせで、ね、うん、ずっとね、おばあさんにこの辺をトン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 、早く寝ろ早く寝ろって言いながらね叩かれながら民話を聞かせてもらった人なんですけれども、うんうん、なんかその時に なんて言うんでしょうね、うん、まあ、もう一人の自分みたいな話、うんうん、ああそう、なんかなんだっけ、座敷わらしにあったって話したんだよねえって、なんか、まあ、それはさすがになんか民話の中でなんか出てくる人のことはいいんですけど、うんうん、なんか座敷わらしにあったと本人に言われてしまった時に、うんうんうん、ちょっと僕らも戸惑ったっていう、そう、なんですけど、まあ、それはどういうことなんだっていう話を聞いた時に、うん、なんだっけな、座敷わらしがいるんだと、うん、で座敷わらしをただ見えてないんだよね、うんうんうん、見えてなくて何か物音がして感じていると、うんうん、でただこの感じているのが、うん、自分一人で感じているわけではない、これね、ものすげえ複雑な話です、これ言って大丈夫かなって感じもあるんですけど、この見えない座敷わらしを感じているのがこれがもう一人の自分なんだ、そうそう、っていうことですよね、もう一人自分がいて、そのもう一人の自分と一緒に感じ、この座敷わらしを感じているという、この、うん、このもう一人の自分のことを、うん、大丈夫かなこれ、うん、でもなんか、まあ、これがなんかすごく、うん、でなんかその怖いことあるじゃないですか、うん、その提灯で昔真っ暗の道を、うん、その提灯を持って一人で歩くとすごく怖い、うん、ただそのこういう時でも、うん、そのもう一人の自分が提灯を一緒に持ってくれるっていうね、うんうんうん、そうすると怖くないっていう、うん、そう、これが、これは、まあ、非常に衝撃的な言葉だったんですけど、何を示しているのかっていうのは、うん、まあ、正直に言えばそんなに分かっているわけではない、うんうん、ただその小野先生がそれに触れて、まあ、それは影なのではないか、うんうん、そうだね、うん、なんか民話の中でよく出てくるそのモチーフとして、うん、その影そのものが本体であるみたいな、うん、そう、
うん、ね、なんかもう、うん、大丈夫かお前らと見てる人はもしかしたら思うかもしれないですけど、まあでもこれは実は結構ね、まあそうなんじゃないかなって思ったりするね。そうそう、まあ、なんていうか考え方ですよね、そうそうそう、その本当にこの、うん、今ここのいる僕たち自分が、うんうん、っていうかね、その移ってこの体がその全てなのかという、うん、こととね、うん、何かそのすごく関係がありそうな言葉であったわけですよね、そ の, で、まあ、その時の、まあ、小野先生がね、うん、なんかまあ非常に危機迫るというか、うん、なんかまあ剛さんと、うん、まあなんか、うん、まあここにもそういう影というのがあるんではないですかと、うん、でなんかまあね、なんかこれちゃんとその場にいないとなんかものすごくおかしく伝わりそうだけど、うん、なんかまあ本当にまあこの場にその剛さんに、うん、お話をまあ伝えてくださったおばあさんっていうものがきっとこの場にいるんですっていうことを言うんです。これは別にその霊がいいとかそういうことでは全然なくて、その語るときにそのおばあさんっていうものがまあごく当然現れる、そうだね、なんか存在を感じるっていうことなんでしょうね、うん、そうそうそう、うん、まあ、当たり前といえば、まあ、どっちかといえば俺当たり前の話だと思うんだけど、うん、そのおばあさんっていうものの存在が、まあ、その民話っていうものを通して剛さんっていう人の中に入っていて、でそれが今語ら、まあ、その前に聞かれるっていうのが、ね、聞かれて語られることによって、まあ、この場に現れていると、でその聞くってと語るっていうこのものすごい濃密な、なんかその聞く意思を持って、ね、いる人の前で語るっていうことの時に、うん、それはやっぱりあの小野先生の中にもきっと入っていくんですよ、うん、そうだね、このなんかその、うん、本来その語り手にしかないようなものが、うん、なんか聞き手の中にもちょっと映るっていうね、うん、共有されるっていうことの中で、うん、なんかおばあさんが存在をその感じると、まあ当然その時僕らがそこまで感じれてたかどうかっていうのは、まあ微妙なんですけど、小野先生は確かに感じているんだろうなと、まあなんかすごかったですね、僕その小野先生の背中だったんですけど、なんかすごくなかった、ああなんかね、まあこれまたねちょっとやり方として、あの僕らは波の音で撮ったようなやり方で、つまりそのカメラ目カメラに向かい、その聞いて語りて両方ともカメラに向かい合いながら、その民話を聞くと、民話を語ってもらうみたいなことをやってるんですけど、だつまり浜口の方からはその小野先生が見れないと、僕の方からは語り手が見えないんですけど、なんかその何かが起きてるという感じが、なんか僕らのその見えないところにいる人あの方も感じるっていうね、まあ不思議な空間があるんだと、まあ、ある共通認識として、ね、まあ、あそこは、うん、あの場にいた全員がまあなんかすごかったと思うもの、確かに小野先生がなんかおばあさんがいる気がするんですよね、うん、みたいな、まあ、その前後なんですけど、うん、なんかその、うん、2人がなんとなく存在を感じたんじゃないかみたいな、おばあさんの存在が出てきたんじゃないかっていう感じは、一瞬、ここだったかもっていうのがね、その僕らでも同じ時に思ったと、いうのが、まあ、これがまた非常に不思議な体験というかですね、で、まあ、ね、いつでも問題はそれが映ってんのかということなんですけど、まあ、ただそういう時は、なんか経験的に分かるのは、そういう時はある片鱗というのはそこに映るんですよ、ね、それはまあその絵かもしれないし、音かもしれないんだけれども、まあ、明らかに何かその違うものっていうものがやっぱりカメラにもある、まあ、片鱗というか、なんかある入り口なのか分からないけど、そういうものは映るんだよね、でそれがじゃあどうやったら開くのかっていう、そうだね、でそれが本当にその劇場の中で見たときに、どうやってそのちゃんと伝わるのかっていうことがすごく、まあ、課題ではありつつも、でもまあ確かに起きてるからね、しかもその時にちゃんとカメラが回っていると、でたきっと正しいポジションで回っているっていうことが、まあ、一番見たいものを見れるようなポジションでそれは、回っているっていうことなので、何かきっと撮れてると思うという、ね、ただその、ね、その波の音とかとちょっと違うのは、その津波のようなものすごくでっかい共有体験っていうものがないっていうことなんだよね、その我々すごく固有性の中に行くっていうことは、そのまあ我々に理解できない部分というか、まあその津波の体験にももちろん固有性っていうのがあったんだけれども、そのまあそれぞれの暮らしの固有性みたいなものの中にどうにかしてなんかアクセスするというか入っていかないと、そうだね、うん、だから見てる人も、その
何かその景色を見た時に、うん、何かその自分と無関係に感じるというかね、うん、そこから何か積極的に自分が持ってこれるものがある気がする、うんまあ、あるようにその劇場では思えるという、うんうんように何かしなきゃいけないんじゃないかっていう、うんうん、そうだね。そう、うん、まあじゃあまあ取れない取れないと言っていてもしょうがないから、うんまあ、一つの、ヒントだと僕が感じてるのはこの影っていうことですね。まあ、なんか、まあ、ずっとあるのはそれは別になんか黒画面にするとかそういうことでは全くなくて、うんうん、なんかまあ映画にとってその黒とかそういうもの、うんうん、それはなんか映ってないんだ何も映ってないんだけど、うん、それはなんか映ってないっていうことなんだろうかっていうのはなんか自分の問題意識としてあるんだよね、うんうんうん、まあそうだよね、うん、そのこれがあることで映っていると、うんうん、とも言えるとかですねそのそうまあ、だからといってね人の真っ黒に塗りつぶしたような黒を取るっていうわけでもないし、うん、何かただまあこれが一つのヒント、うん、この黒っていうものは、うん、影っていうものは何か映画の中に映しうるもの、うんね、実際にあるし、うん、すごくその映画の、うん、もう原理的なものにも関わってるように気がすると、うんうん、いうことが一つ、うん、と、まあ、これはまだわからないけれども、うんある暮らしの中に入っていくときに、まあ、その今までずっと真正面に置いていたと、うんうん、そので我々が見えてないものっていうものの中に、まあ、一つある背中というものが、うんまあ、あるんだと、うん、いうことう、ね、これは別にもうまだ何もないけど、うんそうだね、なんかこの背中ということ、うん、もう反対側にあるものと、うんうん、ただ何かその背中を、うん背中を見る機会あるよね結構ね、うんうん、撮影中にね、うんうん、ただなんかそのすごくその背中に何か目が行ったりとか引き込まれたりする瞬間がどうしてもあると、うんうん、その、ね、語らないものに語らせるって話なんですけど、うんまあ、この背中とか黒っていうものがある種語り始めるような、うん、そういうことができた時に、うんまあ、波の音とか、うんまあ、歌う人っていうのは、うんまあ、波の声ね波の声だ、うん、波の声とか、うんまあ、あの歌う人っていうのは何か一本の映画として、うん、なんか皆さんのところに届けられるんではないかなと、うん、そうだねなんか僕たちが感じてるように、うん、できるかもしれないと、まあ、僕たちが感じてるようにっていうことは、まあ、とっても素晴らしいものが、うん、その人たちのところに届くかもしれないと、うん、なんかこの震災とかを、うん、にきっかけにしている、うんうん、インタビューなのでそれが素晴らしいと言っていいのか分かんないけどでも、うんそのまあ、映っているものはそういうものなんだっていう、そうだね、そうそう、うん、だから、まあ、今後その風景を撮るし、うん、その編集をしていく過程で、うん、何かそれにたどり着かなきゃいけないかもしれないと、うんうん、そうですね、うん、そこはもっと本当にそこ、まあ、シビアに ね、 ねそうだね考えないと、うんいけないなということを思っていると、うん、そうだね、うんまあ、10分ぐらい時間が余ってそうだねなんかツイッターからなんか来てなんかね全然俺の方で読み込めないんだよね、うんうん、なんか今日ぐらい誰か質問とかしてくれないし今、何人ぐらい見てますか、視聴数ってそうです、ね、なんかこっちに、ね、よく見えないんですよ、もう、なんかツイッターで、うん、チェックインしなくてもいいんですけど、まあ直接リプライでも構わないと何か、まあ、あると、うん、ほうとりあえず今ないと何か、思ってることありますか最近最近は何か、なんだろうな うん、ありがとうございます5人、はい、もうほぼ親密な空間になっちゃって、ね、知り合いなんじゃないかっていうぐらいな誰ですかそことそことさんだと、そうですね、大丈夫ですかこれなんか今日結構なんか、際どい話なんか、なったんですけど、まあ大丈夫ですよ、正気ですよということは、ねまあ、スタジオ観覧者が一人いるので何か、まあね、なんか分かんなかったってことかありますか、ちょっと曖昧にまま行っちゃったとことかってなんていうんですかね、まあ、曖昧さは、なんか全体的に曖昧って言ったらそれまでですけどね、そうですね、そうですね、まあでもなんかすごく、ここで一回言っとくってことがまあすごく重要かなと、そうですね、まあ、そのための政策会議公開政策会議本来こういうふんわりしたもんだったよね、なんかね、
なんだっけな、初め言ってたの、なんかその、うん、あの語りだけど取れないみたいなところとかね、うん、そう、あとまあ暴力性の話はちょっとどうしてもあったか、ああそうだ、それの話、うん、そうだね、で今回まあとってもその、うん、まあ、この話とも関連するとは思うんだけれども、うんうん、まあとってもまあ、そうそうそう、いいものが取れたなと思うわけです、うん、まあその反面ね、うん、その語ってるように見えて、うん、その語られない部分にも何かその、うんうん、僕らの思いが至ると、うん、まあでもそういう状態っていうのはなんかその、うん、話してくれてる人がすごく開いてくれてるっていう、うん、カメラの前にもかかわらず開いてくれてる時にそういう状況が起きるんですけど、うんうん、まあでも どう説明しても、うん、例えばカメラですよと、うん、カメラの前だしいろんな人が見ますよっていう時もやっぱりその人の中でそのカメラが消えてる瞬間、うんうん、まあその消してる瞬間っていうか、まあある時にまあこれをしまっていいのかっていうかね、うん、そのそうだね、あのちょっとカメラが消えてるっていう言い方がまたあれだが、うんうん、ああそうだね、あのなんかそのカメラを忘れてする、うん、まあ、ある集中状態に入った時に、うん、まるでカメラが意識されていないんではないかって思う時があるわけだね、うん、僕たちもモニターを通じてるんだけど、うん、まるでその人と、うん、まあ、見つめ合ってるみたいな、うん、なんかそんな気持ちになる時があるわけなんですよ、ね、うんうん、でそれその目っていうのはまあものすごい、まあ、親しいものに向けられる目であったりするわけですよね、うんうん、そうだね、なんかすごく素晴らしい、うん、なんかすごく戸惑ってしまうようなね、うんうんうん、こんなものを僕に向けていいのかとかね、まあ聞いてはまあ観客に向けていいものなんだろうか、カメラに撮ってしまって、うん、カメラが撮ってしまうと、でそれこれを撮られてるっていうことをもしかして気づかないっていうね、このように撮られてるとこのように映ってるっていうことにはどうやっても説明できないし、うん、どうやってもわからないかもしれないなと、うん、その語ってる人にはね、うん、そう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 、そう、まあ、そういう中でどうしてもそのね、うん、あの、まあ、かすめ取ってるというか、うん、その親しい目線みたいなものをどうしてもかすめ取っているみたいな気持ちってちょっとあるわけですよね、うんうんうん、あのそれはどんだけこっちがね、うん、何かある種誠実にやろうと、うん、まあ、そのしてもあのカメラっていうのは本当に怖いもので、うん、その観客が誰が見るかわからないんですよ、うん、っていうことを言ったとしても解決されない問題として、うん、まあ、それはやっぱかすめ取ることなんだっていうことを ね、もう原理的にそうなってしまうっていうことは、うんうん、なんかまあ結果また出てきたなっていう、うんうん、そうだね、そう、まあ、それがね解決になるか分かんないけれども、うん、まあ、僕たちがまあやろうとしていることっていうのは、うん、まあ、編集方針っていうのは、うん、ね、それはなんかね、うん、テレビの人とか言うとそれはなんか編集権の侵害だよみたいなこと言うけど、うん、その編集したものを一遍その、うん、まあ語ってもらった人に、まあ、これをもう一回返すというね、いっぱい返して、うん、でこれがまあこのように捉えていると、まあ、きっと気づかなかったと思うけれども、うん、このように捉えていて、うん、で我々はこのように見せたいと思っていると、うん、でまあ、それがもしその人が見せたくないものであるならば、うん、まあ、それはやっぱり編集の中から、うん、あの除外していくと、アーカイブの中からも除外していくということをまあしようと思ってるんだけど、最悪本当に出ないという選択肢も、うん、まあ、含めってことだよね、うんうん、そうでそれはなんでかっていうとその今まで話したこととも関係するけど、うん、結局その親しい目線っていうのは、うん、あのその人たちが今まで作ってきた関係性の結果なわけだよね、うん、まあ、その人たちの、うん、まあ、その関係だけじゃなくてその人たちが生きてきた、うん、まあ、時間の、まあ、ある結実としてやっぱりその目線っていうのが現れていて、うん、でそれはに対してやっぱりまあ我々は、うん、まあ、敬意を払う必要があるんだと、うん、いうこと、そうだね、僕らが作ったものでは、うんうん、決してないというものに対して、うんうん、ちゃんと敬意を払って、うんうん、大切に扱わなければならないということですよ、うん、ね、これは、ね、人によっては諸論あると思うんですけど、うん、まあ、我々はこうすることが正しいんだなと、正しいというかそうしたいんだと、うん、今そのようにしてこの映画を作りたいと、うんうん、まあ、思っていると、そうだね、まあ、あとそういうふうに姿勢でしかその、うん、まあ、撮影行為以外のことを含め、うん、ちょっと、うん、この映画を作れないという、うん、ことですね、うん、ということなので、うん、何かそういう、うん、その暴力性みたいなものを、うん、なんかすごくいいものが撮れてる時ってなんかちょっと忘れちゃいそうになるじゃないですか、うん、いいよ、いいと、うん、絶対いいんだから見せたらいいんだみたいなことがなんかすごく愛に結びついてしまいそうで、うん、ちょっと一回ここで立ち止まる必要があると、うん、やっぱりね、なんかその人の目に触れてはいけないものっていうのは僕はどっかあると思うんですよね、うん、それはやっぱりその見えないものというか、うんうん、で結果的にもしかしたら削られてしまう部分があるかもしれないけれども、うん、でもね、きっとそれは語られないことが語られるようにはきっと、うんうん、そうですね、そういうことができたら、うん、できるんではないかなと、うん、いいんじゃないかなと、うん、思っています、うん、
いうことですね、うん、あと3分3分ねえ、なんか、ね、待ってみる質問をそんなことできる時間の使い方もしてみる、そうですね、まあ、うん、ちょっとでもまあ5月いっぱいか、うん、5になんとかその、うん、山は越えて、うん、その後、まあ、ちょっと6月がどうなるのか、うん、まあ、風景がね、特に全然今、スケジュールに入ってないっていう、それを一体どのように撮るのかっていうのは、まあ、これ、まあ、でももしかしたら編集後なのかもしれないね、うん、撮るのがね、うん、そのシークエンスごと編集した後に撮るかもしれないし、うん、ね、いや大丈夫と、そんな今しか撮れないものとか撮ってんじゃないのって思ってるかもしれないけど、でも、ある意味ではきっと、いつでも撮れるものなんだと思うし、うん、まあ、今しか撮れないものなんだ。でもあるんだけれども、うん、なんかそんな気がするんだよね。なんか今この例えば がれきが残ってるうちに撮んなきゃいけないとか、うん、まあ、ある更地のうちに撮っとかなきゃいけないとか、うん、そういうもんじゃない気はしている、うん、 そうだね、そういうものもあるんだろうけど、うんうん、なんか僕この映画で必要なものはもしかしたらそうではないかもしれないね、うん、と、うんうん、いうことで、ね、まあ、何言ってんのかと、そうですね、まあ、なんだろうな、まあ、でももう誰も言ってくれないから俺が言うけど、まあ、今日の話はいい話だそうだね、そうそうそう、いいものは取り出しいい話だったということを、まあ、毎回ちょっと言っていこうかと、いや、いい話でしたねみたいな大丈夫かなこの話、まあ、ゲストの人たちが ね、まあ、来月からまた呼ぶか呼ばないかっていうのは考えてね、まあ、一度こうして、ね、まとめたかったし、うん、なんか、うん、まあ、こうやって、うん、まあ、誰もまだ見てない、うん、僕らしか、うん、見てないことをちょっと展開、まあ、僕らがこうやって話すってこともね、まあ、ここにとってもとってもそうそうそう、まあ、重要で、あるんですということで、うん、まあ、それをね、まあ、見るのがいいのか悪いのか誰も知らないから、そうそうそう、あと4分4分あるあと4分、まあ、でもそうそうまとめに、まあ、まあ、言い訳じゃないですけど、これなんかその、まあ、今5人の方に見ていただいてるっていうことも含めなんですけど、うん、この記録として残っているっていう、これがちゃんとアーカイブとして残っているっていうことが非常に重要かなと、うんうんうん、そうだからちゃんとどっかでもう一回そのアーカイブって記録として、うんうん、そうそう、カタログ自体のものだし、その僕らが撮った素材ね、うん、がそのアーカイブされていくという、うん、このアーカイブの価値みたいなものも、うん、ちょっとどっかで僕らも一回考えなきゃいけないなと、うん、そうですね、うん、その作品っていうどうしても切り離されたものとは別に、うん、まあ、それ自体もアーカイブと言えないこともないんだけど、うんうん、まあ、でもそもそもここに来たのはそのアーカイブに参加するっていうことだからね、うん、そうだね、それ自体も僕らも一回ちょっと考える必要があるし、うんうん、なんか分かる人したら教えてくださいと、そうだね、まあ、そういうことを聞く、そうです、ね、機会をなんとか持ちたいですね、うん、そうだね、なんかその、なんであのそのツイッターであれ出したらその、うん、聞きに来てくださいと、これ今度からちょっともうちょっと早めにお知らせできるはずとか、うん、あの、うん、お知らせしなさいと言われているので、まあ、一月前から予定としては決まるはずなので、ね、予定のある方は、うん、ちょっとぜひこの、うん、メディアテイク7階のスタジオルームに来ていただいて、うん、その後、うん、僕たちとね、ちょっとお話できたらなと思います、ということで、少し早いかな、少し早いがどうですかね2分半ぐらいですか閉めてもいいですか、そうですね、まあなんか、まああと30秒ほど待って何もなければ、そうですね、閉めましょう、閉めましょうと、うん、30秒でなんかすごいなんか処理できない余談が来たら困るんですけど、まあそれはまた来次回持ち越しでも全然構わないので、ね、うん、まああと全然その関係ない時にリプライをくれても、うん、構いませんので、そうですね、まあ、なんかあんまり告知もないしね、上映も、うん、6月まではないし、そうだね、で、まあ、あ、そう、上映の方、うん、いわき6月23日のいわき冒険映画祭というので、まあ、波の音という、まあ、前回のものが、上映されますと、でちょっとそこにも呼んでいただいているので、うんうん、そうですね、福島県内の上映にちゃんと行くのは初めてですね、うん、そうだね、うん、そうそう、あの南三陸で一回あったけど、うん、ちゃんと映画祭という形で呼んでもらえるのは、うんうんうん、初めてかと、また今後もその波の音、まあ、完成したら波の声を歌う人も上映できたらなと思っています。これ結構何分ぐらいなんだろうね、全部になったら波の声だけで2時間半なのは、まあ、うん、まあね、うん、まあちょっとまあでも全部一通り見てくれたらなんか一つなんかまた違った体験のようにまたなるかもなという感じに今思っていますというですね、うんうんうん、まあとりあえず今日はこれぐらい で、はい、でまた次回ちょっとまた違う話題で話してです、はい、今日はどうもということで、長い時間ありがとうございました、ありがとうございました、どうも、ご覧いただいた皆さんありがとうございました、
またよろしくお願いします。